りんたろーさん、はい、お帰りなさい。お疲れ様です。すいません、おかげさまで、ありがとうございます。助かりました。はい、2ヶ月ほどのね、はい、育休期間ということでした。いかがでしたか。いや本当にね、空気を読んでるのか読んでないのか分かんないですけど、はい、アベプラ始まったぐらいからぐずり始めて、それが2時ぐらいまで続くんですけど、はい、はあ、だから嫁ちゃんは助かったと思いますけどね。なんか木曜が特にひどかったです。知ってんのか、あの早く切り上げすぎたとか大丈夫ですか。だから今日、ね、とかもう大変だと思います。そうですよね、まあ、しょうがないですけど、もうちょっと撮っててもいいけどね。本当にだってりんたろーさんが来ると現場がピリつくから。なんでだお前。いい意味でね、赤ちゃんは泣くし。